ていきましょう。というわけで今回なんですが、10月25日から新しいイベントがスタートしております。このひばりとリーさんの幸福の花が、まあ開催、10月25日から11月6日まで開催されている。まあ今10月27日なん、28日かな、収録されているんですが、そちらのイベントですね、ご覧の通り、ついにアンハピーが正式参戦しました。不幸な人たちですね。で、あー、なるほど、アンはすでに参戦済みなんだ。ルリとボタンが参戦ですね。こんな感じで、さらに、これ、アンハピと学校暮らしが、クロスイベントで、このような、イベントをやってるようです。ひとまず今回は、ひばりと兄さんと幸福の花、こちらをやっていきたいと思います。あ、それからですね、コインを、コインじゃない、これですね。石が300集まりました。まあ、そちらもやりたいんですが、その前に、ストーリーを進めていきたいと思います。なぜなら、スタミナが余ってるんで、お店だ。珍しい種仕入れましたという張り紙。そうね、動いて。なんだろう。皇帝だったかな。幸福の花、希望の花じゃないよな、花。あ、皇帝って勝手じゃなくってイエスってことか。悪くない。なるほど、これを魚や花など、タイトルロゴが出てまいりましたね。タイトルロゴが、ということで遊び方が出てます。 D さんとひばりが主人公ですね。 D さんってアンハピーの D さんかな。ひばり、しゃもじ持ってた人、シャベル持ってた人かな、学校暮らしで。限定交換で交換できて、ルリーの方が、魔法使い。幸せを種で、コンテンツ限定、回突破素材をゲットできるとなってますね。ご覧の通り、アンハピと学校暮らしのコラボイベント、コラボイベントです。さあスタートしていきます。まずいきなりですね、緑は赤が強いんで、炎の属性でいきたいと思います。はい、星5が1つきましたね。ここ
でオーバーしちゃうんだよな。だからここで落としまして、これでいきます。さあ誰が助けて、誰に助けてもらうかですね。この辺で行ってみますか。おっと、なんか暗い。なるほど、種を手に入れてここに巻いてるという。おお、ひばり幸福クラス。そうだったんだ、ハピーって。幸福じゃない人は幸福を求めるんですよね。ひばりが丘って言ったら、ひばりが丘花屋敷ですね。高級の。まあ大楽でしょう。このぐらいのメンツだったら。メインクエスト全然進めてないのがね、あの歯がゆいとこではあるんですが。さあ行け、どんどん行け、行くんだ。スコップがありますね。このこういうイベントって誰が考えるんでしょうね。まあいいや、先へ進みましょう。今度は炎です。炎なので水属性、まだ3人しか集めてないんですよね。これが辛い。さあ残りの2人どうしようかな。キルミーの2人を、大す、み、私が大好きなキルミーの2人を、拾ってみました。さあこれでやってみましょう。水属性と、じゃあ始めましょ。よかったわ。お、つぼみが出てる。え、咲かない花っていうので売ってるのか。さて、消費者相談センターです。ハーク、ラウンドアップかな。お、咲かせた人がいるんですね。皇帝がいいですね。何らかの薬と何らかの薬草を混ぜた液。ん？これは物語の目的になるのかな？で、さえ儀式までいる。残念。いい子ですよね。ということで、
買いに行きます。秘密保持ですね。ん？来た。あー、危ないのかな。うーんってあれ？ラウンドアップか、もうなっていうか、もう、いいよ。何か、どうかな？お、近い近い。同じこと言ってるな。お、ここで止まった。やばいやばい。なんかちょっとホラーになるかも。ラウンドアップ。ささなんで。おや？ニョキニョキ。伸びしろニョキニョキ。さあ。あとです。これは簡単に勝てるでしょう。回復する、回復したり、生き返ったりする、めんどくさいのは、早く退治です。使ってみましょう。全体攻撃。全体攻撃、2回攻撃が最強ですね。ん？アイテム得られなかったのかな？偶然やね。お、なんだこれ。周りの土、押しのけてますやん。サボテンの花かな。びっくり。でかくなってる。さあ行ってみましょう。さらに5です。すごい土の動き方、子供。二人の子供かな？どうしたんだろう。あー、決められちゃいました。圧がすごい。すごいな、周りを土ごと。サボという名前が決まりました。さらに進めていきます。今度は緑ですか。赤でいきましょう。
いや。さあ、挨拶ですね。そうね。一丁やりますか。さあ、チャンス。倒しました。さて、店員さん、口引き。アハピじゃない。お。あら？どんなお話って、そらね。水浸し。ですが、大丈夫？アンハピの世界ってそんなにあれなんだ。いろいろ起こるんだな。さあ、さあにバトルのない説は行きます。だんだんでかくなってきましたね。かわいい。そういえば、サボテンって言ったら、
あの伊豆のサボテン公園に、ゴールデンウィークに行ったんですよね。なんか昭和が残ってる場所っていう、そこにあの温室があって、サボテンがいろんな種類のサボテンが置かれていて、で最後あのそのサボテンを買って帰れるという、まあテーマパークだったんですけど、まあ他もうあの獣フレンズに出てきたような動物がたくさんいたり、川があってボートでたどれたり、非常に半日回りましたね、あれで。その後城ヶ崎海岸に、行きましたが、まあ、1日で、そこと城ヶ崎海岸を回って楽しめるっていう、ここじゃないところ、和食里はいいですよ、なかなか。噂が広がるってことかな。まあ、ひとまずシャボテンって言ったらそれですよね。行ってみましょう。チャンス。絶対に油断しちゃダメよ。ごめんなさいね。一気に。なんだろう。さ、最後のチャンス。あ、商人がいますね。怪しい商人だな。安すぎる。そういえば安すぎ、容量の割に安すぎるマイクロ SD カードがあって、見てみたらなんと256GB で売ってたものが 8GB だったということで、これは本当に注意が必要ですね。いいですね、花森ゆみの声は。やっぱり声というか演技もピカピカピカ。ボタンさん、お？逃げ出した。そうでしょうか。
持ってきました。そうなんだ、サボテンの。そうね。なんと喋ったってわけや。ママになるんだよ。あら？あ、うん、お前がママになるんだよっていう感じですね。わかります。里の異変。土ですね。あと1オーバーしちゃうから、これでいきましょう。スタート、出撃。おお、もうちょっと。どうかしら。さて、決めましたね。さて、嫌な予感し、ありがとうございます。あのね、お、アハピの世界だな。元気がない。そういえば、あれ、まさかそんなことないでしょう。今64か。ちょっといいですか？お姉さん、キュー、すごくいいね。またお姉
つも会社に泊まってると思われるんだね。召喚行ってみましょう。今はこの方々とつながりやすいみたいです。まずナイト召喚。お、いきなり4来た。次回も頑張ります。またいつでも来てくださいね。今はこの方々とつながりやすいみたいです。開きますよ。ライトの策、マイル。次回も頑張ります。またいつでも来てくださいね。今はこの方々とつながりやすいみたいです。だんだん揃ってきましたね、ナイトも。これで、初回10回召喚、星は300個。行ってみましょう。開きますよ。低迷ですね。全然ダメじゃないですか。おっと、星音か。黄色モザイク、松原ほのか。出た人ばっかりですね。しかも星音が1個だけか。ナイトのコンです。戦うのは苦手だけど頑張ります。松原ほのか選手です。一応私は運動部なわけだし、ここは率先して前に出ないといけないよね。次回も頑張ります。またちょっと残念な結果だったかもしれない。覚醒は知ってるキャラもあるけどな、ひふみんとか。さあクエストに戻りましょう。幸福の代償。さっきのは関係ありそうですが、果たして。なんか影響が大きなことになってますね。え？
散脱する。当然以上。ちょっといい？でも奪ってますね。交換しましょう。倒しました。スコップとジョウロを手に入れました。さらに行きます。今度は青ですね。水属性、お、4人目が揃ってきました。さあスタートです。今度は水属性。この辺かな。通る。さっさと終わらせる。そんなに死に急ぎたいか。調子に乗るな。厳しいわね。これなら。硬い。さあチャンスだ。これなら。卑怯だって怒るのは素人だ。これはまずいぞ。体調が変。ごめんなさいね。チャンス。さあちょっとこれを交代させないといけないよ。危ない、気をつけて。単体だからあんまり効果はない。そこでキララジャンプ。虹はかかりました。もうちょっとなんですがね。倒しました。苦戦するとは。
ちょっとこの辺りから苦戦というか楽に勝てなくなってきてますね。お、暴走できてますね。これはちょっと怖い話かも。引き続き行ってみましょう。サボ気象滅。そんな。お。養分。幸福まで。記憶忘れてる？お、ボス戦だ。いきなり使わせてもらいます。え、一気になんかとどめさせそう。終わった。あっさりとん、あっさり決まった。やっぱ助っ人の助けってすごいな。3位レベルは上がります。噂話を。あら？そうよね。まずいことになってきました。人類の環境破壊ですね、これ。記憶喪失。夢？え？どうかしら？ね？うん。よかった。回想シーンかな。おや、ちょっと不穏。ママ。
さあ、このままだとスタミナ足りない。しかし、どうしようかな。時間的なものが考えたら、まあでもここまでにするかな。プラス6回復したら次の面に行けます。というわけで、これを、いつものこれを使いましょう。だいぶスタミナ回復アイテムを所持量が多くなってきてるんでね。これも相変わらず同じパターンでいいですね。このどんどん敵が強くなってきてるんで、それなりの相手と戦わねばなりません。仲間を得ないといけません。よかった。どうかしら。ちょっと、ね、そうね。おや？どうしよう。そんな。お。ちょうどいい。どいつもこいつもお金を幸せを奪い、またボスだ。さあ、これで交代です。これも一気に大ダメージ。さあ、すごんだ。放水器、これで倒しました。おや？またなんか変わった。え、なんで？
悲しい話。驚いてる。どうかしら。うん。あらまあ。あらまあ。これは切ない。プレイシナリオクエストは解放されました。というわけで、収集がまだ残っておりますが、いや、非常になんか切ない話でしたが、いや、感動の話でしたね。というわけで、次回は収集を行っていきたいと思います。収集をしてアイテムを、ショップに持って行ってトレードを行いたいと思います。はい、ここまでご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。